どうもどうも、ハゲチョビンです。今日はですね、波の音を聞きながら、浜辺で、キャンプをしてみたいなと思います。楽しく一日過ごせればいいなと思います。ちなみに今日は釣りをやってみようと思います。それでは、ハゲチョビンチャンネル始まります。よろしく。Dismantled and lost it. The summer winds cool with your voice so soft and the ocean moved. When I first saw you, I swear the ocean moved. You took my hand, I felt my heartbeat rising. I slowed you down, saying, don't go. I wanted you was so surprising. You looked back and said, I know. So where we're going, you won't need a suitcase, baby, right now. Why don't you lie down for a minute? 結構ゴミが落ちてますね。まあこの流木を間木にして今日夜ご飯作りたいなと思います。焚き火料理したいなと思ってました。今日のキャンプ地、宿、ハゲチョビンの今夜の宿が完成しました。
お昼にしたいと思います。今日は冷やし中華とわかめおにぎり、からし明太子、これがお昼です。うん、うん。牛肉と豚肉合わせて 400g の、ひき肉があります。玉ねぎ、卵、あとはこれにパン粉と、あと、小麦粉、じゃない、片栗粉、小麦粉を混ぜてあります。とこれはピーマンにつける方の小麦粉です。ひき肉を入れます。これは 140g で、パン粉と小麦粉、混ぜます。
乾杯。うん、うめえ。白霧を飲みたいなと思います。うめえ。うめえ。マジでうめえ。
今日の朝食はハンバーグサンドとブラックコーヒーになります。いただきます。いかがだったでしょうか。浜辺で波の音を聞きながらのキャンプ、個人的にはね、流木を集めて焚き火をしたり、ちょっと釣りをしたんですけどもね、魚は1匹も釣れなかったのはちょっと残念です。ちょっとここ初めて来たんですけど、ちょっとゴミが多いなと思ったんですけども、キャンプする分にはすごく楽しかったですね。天気にも恵まれて、楽しくキャンプができました。次回の動画も見てください。それじゃあねー、バイバーイ。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。